どうも肉まんです。今回は業務スーパーで買ってきたもののご紹介をしていきたいと思います。結構前に業務スーパーのおすすめで教えていただいたものが私の行ってる店舗にも入荷しててやっと買えました。ビストロカナッペっていうやつですね。初めて見る商品でした。半年前から1年ぐらい前に教えていただいたもので本当買えてよかったなと思います。店舗によって置いてあるものが全然違うので入荷してくれてありがたいです。今回買ってきた合計点数5点、合計金額1200円でした。それでは早速紹介していきましょう。まずはじめにバニラクリームサンドビスケットツインパック8枚 ×2 袋入り、お値段が税別95円でした。フィリピン産です。早速開けましょう。パッケージおしゃれですね。2つに個包装になってる点すごくいいです。オープン。オレオみたい。いただきます。うん、美味しい。見た目オレオだったんですけど味もオレオっぽいです。サクサクの食感にココアの香り、味、あとはバニラクリームがサンドされてるのですごく食べやすかったです。甘さもそこまですごく甘いっていうほどではないのですごく食べやすい。これはリピートありです。お手軽な価格で食べられて嬉しいです。こちらの商品あと1種類味があったと思うので次回あったら買いたいなと思います。オレオ好きな方はぜひ買ってみてください。続いて炊き込みご飯の素ひじき2号用、お値段が税別148円でした。お米と一緒に炊くだけシリーズです。かつおだしの旨味が効いています。いなり寿司にもって書いてあります。ストレートタイプです。お米と一緒に炊くだけなのですごく簡単です。すごいいっぱいひじきが入ってます。思ってた以上に入ってる。ひじきの炊き込みご飯完成です。すごいひじきがいっぱい入ってるので具沢山ですね。いただきます。こんにゃくもしっかり入ってます。うん、美味しい。意外とこんにゃくもでかく切られててひじきも多く入ってて材料を足さなくてもすごいボリューミーな炊き込みご飯ができるのかなと思います。味は美味しいです。業務スーパーではいろいろ炊くだけシリーズのものを買ってきたんですけど鶏五目とひじき美味しいですね。リピートありです。手軽でいい。続いて炭火焼き鶏肝しぐれ煮 400g 入り、お値段が税別260円でした。中国産です。甘辛醤油と生姜の絶妙な旨味。湯煎するだけです。鶏肝しぐれ煮、原材料名は鶏肝臓って書いてあるので鶏レバーってことですかね。レバーは食べられるやつと食べられないやつがあってちょっと苦手なんですけど挑戦していきたいと思います。湯煎してきます。
湯煎してきました。炭火焼きの香りがすごいします。美味しそう。生姜の香りもすごいします。いただきます。生姜もいっぱい。うん、美味しい。レバー好きじゃないんですけど、後味がすごく優しいです。生姜の感じもあり、炭火焼きの感じもあり、ちょっと甘いタレでレバーの臭みが消えてて美味しく食べられます。歯ごたえはすごく柔らかいです。もうちょっとしっかりしたお肉なのかなと思ったんですけど、柔らかい食感で食べやすいですね。これにニラを足して炒めればレバニラの完成ですね。味もしっかりついてるので美味しくできると思います。昔結構セブンに売ってるレバニラを買って食べたりしてたんですけど、それに似た感じがあります。レバー嫌いの私でもすごく食べやすかったです。続いてビストロカナッペ12個入り 240g、 お値段が税別460円でした。フランス産です。こちらが視聴者様におすすめをいただいたもので、やっと見つけた商品です。お客様が来た時とか簡単におもてなしができる商品みたいです。彩りがいいですよね。カナッペって食べたことないので楽しみです。見た目も楽しい。3種類入り、トマト&モッツァレラ、リコッタ&ほうれん草、パプリカ&ブラックオリーブ。もうパッケージからすごくおしゃれです。開けていきましょう。オープン。お？おお。こんな感じでもう一つの袋に全部入っちゃってますね。種類別だったり個包装になってるのかなと思ったんですけど、まとめて入ってます。ちょっと1枚かけちゃってますが、オーブントースターで焼いて食べていきましょう。こんな感じで綺麗ですね。オーブントースターで焼いていきたいと思います。で、今回焼いていくのは9個なんですけど、こんな感じで余りが5個で9個なので14個で、パッケージは12個入り、ちょっと余分に入ってて嬉しいです。こんな感じでオーブントースターで焼きました。美味しそう。パイ生地がしっかりと膨らみました。場所によってはちょっと膨らみにくかったですね。こんな感じですごく彩りがいいです。じゃあまずはパプリカ&ブラックオリーブ。パイ生地がちょっといまいち加熱が甘かったかもしれないんですけど、いただきます。うん、ブラックオリーブすごい、なんかお酒に合いそうな感じの味ですね。ちょっと私は苦手。パプリカ感もありますね。で、パイ生地がサクサクいってます。うん、これは見た目もいいしお酒に合いそう。トマト感も味わえます。じゃあ次、リコッタ&ほうれん草。これはね、しっかりとパイが膨らみました。場所が良かったみたいです。うん、美味しい。食べたことないような味なんですけど、色合いといい、ちょっとしたチーズ感も味わえていいですね。で、パイがすっごいサクサク、さっきよりもサクサクです。パイの実食べてるみたい。ほうれん草感はあまりなくてチーズ感があるので、ほうれん草苦手な方でも食べられると思います。ほうれん草臭いっていう感じはないですね。続いてトマト&モッツァレラ、美味しそう。うん、美味しい。
これはパスタのトマトパスタを食べてるような味わいで、パイ生地がサクサクいっててとても美味しいです。この中で言ったら一番好みの味ですね。トマト&モッツァレラ美味しかった。その次にほうれん草、その次にブラックオリーブの順で美味しかったかなと思います。ブラックオリーブはすごく食べ慣れない味で、オリーブ自体私苦手みたいで、コストコでオリーブを買った時もちょっとイマイチだったので、オリーブ好きな方にはすごく美味しくいただける商品かなと思いました。視聴者様が言ってた通り、これはお客様をおもてなしできるような見た目味だと思います。宅飲みなんかされる方は家に常備しておいてもいいのかなと思いました。これはリピートあり商品、美味しいです。私がお酒飲んでたら毎日でもこれと合わせてお酒を飲みたいぐらいおしゃれな感じでした。ぜひお酒飲んでる方試してみてください。続いて赤卵10個入り、お値段が税別149円でした。こんな感じで今回は業務スーパーで買ってきたもののご紹介でした。最後までご視聴ありがとうございました。今回は4商品ご紹介したんですけど、正直どれも当たりだったなと思います。視聴者様から教えていただいたビストロカナッペはすごく美味しかったです。見た目も良くて、それに加えてパイ生地ってところがすごく良かったです。バニラクリームサンドビスケットもオレオな感じで食べられてコスパ良くて良かったですね。で、炊き込みご飯の素のひじきも美味しかったですし、あとは鶏肝もしぐれ煮もすごく美味しかったです。レバーな感じなんですけど、すごく食べやすい味付けでしたね。またリピートしたいなと思うので、今度買った時はニラの炒めたやつと合わせて食べたいなと思いました。簡単にレバニラができると思います。こんな感じで終わりたいと思います。もしおすすめなものありましたら教えてください。なかなか探すの難しいんですよね。最近初めて知ったんですけど、業務スーパーはフランチャイズみたいですね。なので店舗ごと置いてある商品とかも違うみたいで、私は2店舗を行き来してます。まあ大体似たり寄ったりの商品なんですが、店舗によってあるものとないものがあるので2店舗通ってます。今コロナウイルスの影響で外出を自粛している状況なんですけど、まあ、普段から全然家にこもってるので外出ないんですけど、違う店舗に行ってまた新しい商品を見つけられたらいいなと思います。そういえば視聴者様に教えていただいたアルコールを業務スーパーでちょっと前に買ったので、アルコールは家にあってよかったです。まあ、これはペット用で使ってますが、ちょうどいいタイミングで買えてよかったです。すごい大容量なんですけど、このアルコールすごくおすすめです。あの霧吹きのところがすごくいい。霧吹きがなんか滑らかに出るというか、噴射の仕方もすごくいいです。これはおすすめ。またこれがなくなったらまたリピートしたいなと思ってます。まだまだいっぱいある。こんな感じで終わりにしたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画もお楽しみに。